お疲れちゃんです。ラットです。今回はですね、まあ序盤なんですけど、まああれですね、一応トロ上げやって、まあ今グロ23まで来たってなわけで、まあそのデッキをね紹介したいと思いますね。まあこれですね、はい、これババガサーシです。もうまた、まあ、またっちゃまたなんですけど、ちょっとまあよく上がるかな、よく上がるっちゃ上がるんだけど、結局強いからですねでこのスペルがフリーズですね。もう環境でとマルチやってめちゃくちゃ調子良い、良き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 26、このやばいホグみかんさんが動画出してたやつですね。でテスラクロス迫撃でバルーンで、まあこれまたやばいデッキ、これもうめちゃくちゃ昔から存在する、結構普通になんかおすすめ、なんか面白いスケラデッキですね。でまあこれちょっとまたやばい過去のデッキでロイジアイかな、でラバか、そうラバにもババコヤあるけど一回も出さなかったかな多分。はい、でこんな感じでまあそれまでは違うの使ってたんですけど、まあ、ババコヤ3種にした瞬間にこの勝率ですね、8000やって7勝1敗かな。でまあ6から1位まで来て、多分6から1位まで来て、でグロム23まで上がったというわけで、まあ、こちらをね、今日は使っていきたいなと思いますね。これワンチャンリプレイ紹介してもいいなと思ったんですけども、けどもなんですよね。けども、まあ、リプレイはいいかなって。まあ、序盤だしね。シーズン最後の終盤とかだったら、このリプレイの方を、まあ、見せていきたいですね。なので、まあ、序盤なんでね。今日はマルチはお休みですね。今日お休み、もう、さっきまでとか動画撮る前までミラティブやってて、そのミラティブでね、まあ、マルチやってたんで今日はもうゆっくりしたいなってわけでグラジャレですね。はいで、なんだろうな、これに対して弱いデッキがね、迫撃ぐらいかな、マジで。迫撃と、なんだろう、普通にラバがしんどいんだけど、ラバがしんどいはずなんだけど、フリーズが強すぎて、もうラバル来たとって、ラバディが来たとって、なんか何が来たとって、勝っちゃうみたいな、がありますね。よいしょ。これはもう、ホバリングに対して合わせますね。メガゴ来たら、あ、メガゴじゃない、迫撃やんけ。おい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 言うたやんけ、俺今、迫撃は、ちょっときついって。きついって言うたやんってやつですね。まあまあまあ。とまあ、この間にババに入ってますんで、ババコヤを迫撃に対しては下の位置に置きたいんですよね。まあ、ここですね。この位置。まあ、本当は迫撃置かれたら置きたいんですけど、まあ、これは、プリンス受けがなかったので。痛い。やめてくれ。やめて。痛いですね。これめちゃくちゃ痛いんだけど、まあ、まあまあまあですね。今ダメージ取ってますし、で、三重子は意外とね、出さない。なんか相手のスペルがまあ分かればいいんですけど、意外とそんな出さないですね。これはまあ強要ですね。ホバリングでこれ壊すんですけど、ここに絶対コウモリ来るんですよ。もうだからこれ延命してからの工場ですね。したらここのホバリングがあれを壊すんですよね。あ、ごめん、嘘ついたけど、まあ、こんな感じですね。こんな感じで延命して、まあ、墓石が壊れる瞬間ぐらいに小女ババをね、出してあげると、そのまま小女ババホバリングのカウンターが完成しますね。よいしょ。あれ相手迫撃ないのかな、さて、ない説もあるっすね。これの繰り返しですね、また。で、やって、で、一応もう一回これコウモリ出しますね。同じ。で、またこの壊れたタイミングぐらいで、ここで工場ですね、つけてあげると、まあ、相手は苦しい。で、これもフリーズしてあげて、よいしょ。こんな感じで攻めていきますね。無限にホバリング残りますね。それはシャシャッと嘘ついた。無限ではないですね。まあこんな感じでやってあげると、でも相手5ないですね、これ。気づいた。だからだ。ホバリング、ホバホバちゃんがきつい。ホバリングがきついみたいですね。で、コウモリ来るかな。一応、コウモリ。よいしょ。で、まあ、ロリーババ出して、やばい。それやばい。てか、あれだな。気づいた。3C 出せば早かった。はい。ってなわけで、
サーシダシーの。やるんかい、やるんかい、マジで。今まで一回も使わなかったやん。まあまあまあ。ってことは、墓石だったから、迫撃の後は墓石になってますね、この人。さあ、まあ、全然違う。ギガポイ？ギガポイでもないよな。なんか、ね、珍しいデッキ使ってますね、この相手のことは。これやばい。危ないですね。で、ホバリング出す。これで、これですね。今、相手コームで咲いたから、この瞬間に、この瞬間ではないんだけど。そう、こんな感じで。まあ、送らせてでもいいか。これ、うわぁ、延命したかった。やばい。これやばい。これやばい。しちゃった。けど、まあ、言うて。最初出さない方がいいですね。え？そんなことある？全然違うんだけど、なんか俺が思ってた世界的に。さっきは住んでる世界違うまであるな、これ。やばくない？これ、だって動画取り出して初戦で引き分けある？あ、待って、これやばい。ミスった。これポイズンで惜しくいかれる。まあ、ポイズンした瞬間に攻めて、でも、多分刺さんないんだよね。まあ、ゴリ押しですね。よいしょ。で、これもコウモリも追加しますね。よいしょ。で、あー、まあ、これ当たんないけど、言うて当たったみたいなもんだ。オッケー。あ、で、ホバリングが鬼しんどいから、あ、勝った。で、これフリーズ。オッケー！ NGG！ まあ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 、初戦からちょい、ちょいやば、他人やん。ちょ、待って。やばい。なんでもない。なんでもない。そう。そうですね。最初、ちょっと序盤、危なかったっちゃ危なかったけど、まあ、あんな感じですね。ボスギがある。相手には初手バレル来るから警戒して、そう、真ん中感じでボスキーとか、まあオーブンとかもしてたら相手にはホバリングを真ん中からの、絶対あのホバリングとかに対してメガゴとかコウモリは出てくるんですよね。だからそこを、あれですね、コウモリで、もう読みですね。読みで、まあメガゴかコウモリ来るであろうって。っていうのまあ相手が持ってるっていうのを知ってからでもいいんですけどね、そういうの。1回目のホバリングはうまーく防衛されて、二回目は、そんな感じ、ホバリングからのコウモリで、ホバリング延命からの、工場ババ追加とか、ゆうの追加っていうのがすごい刺さりますね。で、これは、バレル来なかったですね。バレルが来ないとなると、どうしたいんだろう。むずいですね。で、痛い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 、やばい。これやばい。痛い。やばい。やばい。これやばいですね。単純にやばいですね。間にエリクサーポンプが壊せないから、無限にリポン置かれちゃうから、こっちとしては三重子をちゃっちゃ展開させたい。で、三子対決にして、てか固めて、相打ちにさせて、そこフリーズで防衛して、アド取って回収したい。って感じ？まあ、こっちとしてはなんですけど。だから、もうワンチャンあっちは無視で、許容して、まあでもあれですね、後半入ってないからフリーズ打つコストもないってやつ。あ、やばい。待って。もう沼り散らかしてるまである、プレイが。いや、言うて、マジザップ使ったから美味しい。いやー、まあ痛いですけど、痛いですけど、まあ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 、まあまあまあ。危ない。ギリ間に合った。いや、ここでエリポン置かれると厄介ですね。厄介なんだよな。これはもう一回あれですね。三重子固めてからですね。で、固めてきてほしい。カモン。で、まあ、相手が後出し三子してるから、結構普通にやばいんですけど、まあ、結局フリーズ OP みたいなとこあるんで。やばい。あれ？さてやばいな。気づいた。いや、でも、このなんか、ガガおしゃれ。おしゃれ。オッケー。待って待って。危ない危ない危ない。危ない。危ないよ。痛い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 。おほん。これあれ。ホバリング、ほぼほぼ完成する。
遊んどるやないかい。おや、やばい。やばい。そんなことしてるとやばい。ちゃんと防衛しないとやばい。で、防衛するんだけど、多分上手いと、こう、逆サイとか来るんですね。こういうので。危ないな。まだと。丁寧ですね、相手。プレイが。これ、ロリババで守られるっしょ、どうせ。あ、でもザップサイトから、あー、でもあれか。いや、うまいですね、お相手さん。めちゃくちゃ丁寧、しかも。ほい。俺なんかフリーズないとやっていけないからな。フリーズ防衛しないと、耐えれない。ワンチャンホバリングが縁って、一発かましてくれ、いけ。かまさないか、おー、いいよ、生きる。生きるね。うわ、やばい。これ一番嫌だ。あ、でもこれ惜しい。これだってフリーズで、フリーズもいいや。いらんわ。あ、おっとグッドゲーム。まあこれはザースって感じですね。まあバレル投げてこなかったから多分相手は勝てなかったみたいな。バレル投げられてたらみたいなとかありますね。さすがに適当すぎた。一緒ってなわけで、まあ、ラストですね。結局なんか今のもガゴムレとかとかエリポンのあのアド、やばいぐらいアド取られてたりしたんですけど、あとはガゴムレとかがやばいぐらいアド取られても、結局ですね、あのフリーズで全てその取り返せちゃうっていうやつですね。マジで本当にフリーズが強い、フリーズが強い、ただそれだけですね。とか、まあ、あと、細かいところで言うと、まあ、ホバリングの延命ゲーミングがすごい大事かなと思いますね。相手は吹きや、ジャング、迫撃かな。これもまた同じですね。相手が迫撃を置いてきたら、違う、全然同じじゃない。相手あれか、ホグフリか。ペッカラムライダーフリーズみたいな感じかな。で、これも一緒、今残ってるから、こういう残ってる時に、本当はですね、僕の判断が遅かったです、今の。時に、こう、付け足してあげると、今のも、あれ、吹き矢とか、あれのタワーが、のターゲットがですね、あっちに行ってたんですよね。小女ババとか、に行ってたから、もったいないですね、今のはもったいない。ああいうタイミングをしっかり逃さずに、攻めてあげると相手からしたら多分めちゃくちゃ厳しい。ホバリングいるからやめよって、なんか守れないから今回防衛してよみたいな感じになるんで、本当に1枚だけで変わりますね。で、これババ小屋は1マス上にします。相手のラムライダーが絶対釣れる位置ですね。これがどっちから来ても絶対じゃないかな。ワンチャンなんかペッカの横とかでルート強制みたいなされちゃうとちょっと違いますけど、まあ、まだ3弟子1回も出してないんですけどね。これは美味しい。あ、これでもね、ペッカ裂いてからがいいっすね。ああ。硬いな。多分3弟子出さなくていいみたいな。もうフリーズで、あと、フリーズとなんかホバリングとかで決着つけたいっすね、これ。あ、出てきた。で、ワンチャンこのケツホバとかして、したらこういう時に5打ちたくなるんですよね。カモン。カモン。え？やばい。それはうまい。それは違う。ただうまいやん。けど、みたいな。で、これ両サイ攻め完璧ですね。で、この右に相手5打ったら、左にホバリング追加で、おじいじいですね。追加してこないかな。てか、もうこれで勝ったんすね。これなんか、あれ勝ってないわ。調子乗った。これファイボで。いや、相手のポイグうまい。いや、逆にこのミリ残りをフリーズするみたいな。エロいですね。このフリーズはエロいですね。で、ここで逆サイも攻めてくる。でも、真ん中ホバリング。これが無双。これ結局、何されても勝っちゃうから。で、フリーズで、おじいじ！本当に、やばい。3弟子出してないか。いや、1回出したよな。
1回出したぐらいで、いや本当にババコヤサーシーっていうデッキですけど結構その重要なのがこのホバリングですね。このホバリングの延命だとか、ホバリングのからのですね、工場とか U の一つでもう一気に流れ変わったりしますし、勝てたりしますね。はい、っていうなわけで、まあ、こちらのデッキですね。マジでもう僕の中でトップレベルの本当に評価をしてるデッキなんで、マジで強いと思うんで、ぜひぜひね、普通に30人とか使ったことない人でも、この辺パパパーって出しておけば使えるんでね、ぜひ使ってみてください。というわけで、今日は終わりにしたいと思います。よければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。では、お疲れ様でした。